かっこいいヒーローには、魅力あふれるライバルがつきもの。我らがヒーローソニック・ザ・ヘッジホッグにも、非常にかっこよくて魅力あふれるライバルが存在します。ということでこの動画では、ソニックのライバルと呼べるキャラクターを6体、皆さんにご紹介したいと思います。有名どころからちょっとマイナーなキャラまで、色々なキャラが登場するぜ。ソニック初心者の方も経験者の方も、どなたでも楽しめる動画になっていますので、ぜひ最後まで楽しんでいってくださいね。それでは、早速始めていきましょう。まず1人目は、シャドウ・ザ・ヘッジホッグ。ソニックとウリ2つのイケメンハリネズミ。ソニックとの大きな違いは体の色で、ソニックが青い体であるのに対し、シャドウは黒い体に赤いラインが入っています。二人が並んだ時の対照的なカラーリングもまたかっこいいんだよな。ソニックアドベンチャー2で初登場し、ソニックのライバルかつ、ソニックシリーズのダークヒーロー的存在ですね。ポーカーフェイスであんまり感情が見えない感じも、クールでかっこいいです。そんなシャドウは、エッグマンの祖父で世紀の天才科学者だった、プロフェッサージェラルドによって生み出された究極生命体であり、不老不死の肉体を持っています。50年ほどコールドスリープ状態になっていて、祖父の遺産を探しに来たエッグマンに回答されたんだよな。生い立ちも結構闇が深い、だがそこがいい。シャドウの生い立ちについては以前別動画でまとめていますので、ぜひこちらの動画も見てみてください。またそんなシャドウの特殊能力といえば、カオスエメラルドを使って時空を歪める、カオスコントロールですね。時空を歪めることで周囲の時の流れが遅くなるから、ソニックを上回るスピードを出すこともできるんだぜ。ソニックとシャドウの戦いといえば、やっぱりソニックアドベンチャー2で、ソニック率いるヒーローサイドのボスとして立ちはだかる姿が強烈ですよね。この作品では何回かシャドウと戦うことになるけど、中でもジャングルで戦うシーンが印象的だな。ソニックとシャドウのうちどちらが偽物か、というやりとりがここでも繰り広げられますが、フェイクと呼ぶにはレベルが違いすぎるかという、ソニックへのハイパー挑発フレーズで戦闘が始まるのも印象的です。しかもここのステージは結構狭いから、ホーミングして弾かれて落下っていうのを繰り返して、結構苦戦した記憶があるぜ。一瞬シャドウが停止した隙をついて、背後からアタックするのがおすすめです。また、ゲームの終盤で再度2人が戦うシーンも印象的ですね。ジャングルで戦った時とは打って変わって、この時にはお互い、相手の実力を認め合っている様子が見て取れます。この喋りながら徐々に加速していく演出が最高にかっこいいんだよな。間違いなく今作屈指の名シーンですね。そして極めつけは、宗厚志のラストストーリー。シャドウは今作が初登場でしたが、この一作品でソニックのライバルという地位を確固たるものにしましたね。その後の作品ではなんだかんだで協力関係になることが多いですが、それでもお互い常に対抗心を燃やしており、まさにライバルと呼ぶにふさわしい関係です。シャドウはキャラクターとしての魅力もソニックに引けを取らないからな。シャドウ好きの人はぜひ、シャドウが主役のシャドウザ・ヘッジホッグをプレイすれば、よりシャドウの解像度が上がると思います。二人目は、シルバーザ・ヘッジホッグ。超能力を操るエスパーハリネズミ。彼は2006年に発売されたソニック・ザ・ヘッジホッグ、通称新ソニで初登場し、荒廃した未来世界を変えるために現代へやってきた白銀のハリネズミです。非常に正義感が強い性格をしていますが、若さゆえの青臭さがあり、ちょっと突っ走ってしまうところもありますね。新ソニではそんな性格をメフィレスという敵に利用され、一時はソニックの命を狙うようになってしまいました。真面目で一直線な性格ゆえだよな。そこがシルバーの魅力でもあるんですけどね。ちなみに物語の後半では、メフィレスの情報が嘘であることに気づき、ソニックたちと共に協力した後、未来へ帰還。未来を荒廃させた元凶であるイブリースを、見事撃退します。でも、未来を救った代償はあまりにも大きかった。イブリースは完全に倒すことができず封印するしかなかったため、仲間のブレイズが自らの体にイブリースを封じ込め、自分ごとイブリースを封印してしまいます。世界を救うために仲間を犠牲にする。そんな非常な決断を迫られたシルバーの様子は、今でも鮮明に覚えていますね。ちなみに今作のラストエピソードでは過去が改変され、シルバーはソニックたちと出会わなかったことになっています。だからシルバーとは、日本に発売のソニックライバルズシリーズで、2度目の初対面を迎えることになるぜ。日本では DS 版ソニックカラーズで初対面ということになっていますね。そんなシルバーとの戦いといえば、新ソに似てみんなのトラウマにもなっているであろう、ボス戦です。ソニックシリーズのボスには手強い奴らがたくさんいるけど、新ソニのシルバーで心が折れそうになった視聴者も多いんじゃないか？シルバーとの戦闘では、迂闊に近づくと超能力で投げ飛ばされてしまいます。シルバーはいろんなものをサイコキネシスで動かせるのが特技だけど、この戦いではソニックもめちゃくちゃ投げ飛ばされるぜ。しかも、シルバーに捕まると最後、絶対に逃げることはできません。特に壁際で攻撃されると、超能力で壁に叩きつけられる、ひるんでいる間に近づかれる、また超能力で壁に叩きつけられる、という地獄の無限ループにはまることに。こんなことされた日にはもう泣くしかないぜ。シルバーに攻撃をするタイミングは、机や椅子などを飛ばしてくる直前の一瞬のみ。ですがここでも攻撃をしたらすぐに距離を取らないと、超能力に捕まってしまうので注意です。ちなみに YouTube では、英語版シルバーの It's No Use という声も相まって速攻でネタにされて、It's No Use 10分耐久なる動画まで出てるぜ。海外のプレイヤーにとっては、これが大きなトラウマフレーズなんでしょうね。
3人目は、メタルソニックです。実は主要キャラのナックルズよりも早く登場したキャラクターだったりするぜ。彼はソニックをモデルにドクターエッグマンが作り上げたロボットで、デビュー作はメガ CD で発売された、ソニック・ザ・ヘッジホッグ CD です。ソニックを倒すためだけに作られており、その外見はソニックそっくり。本作では序盤にエミーを誘拐し、その後スターダストスピードウェイというステージで、ソニックと激しいレースバトルを繰り広げます。ソニックの偽物のような外見に、ソニックとのスピード勝負。まさにソニックのライバルと呼ぶにふさわしいキャラクターだぜ。メタルソニックはソニックに勝るとも劣らないスピードとパワーを持っており、初めてプレイした人は、この戦いでメタルソニックの性能に驚いたことでしょう。オーバードライブで雷をまとって追ってくる姿に、何度も死を覚悟したという視聴者も多いと思うぜ。まあ私もその一人だが。なお基本的にはエッグマンの命令に従って行動していますが、ロボットでありながら自我も持っており、時には自分の意思で行動することもあります。また口数は非常に少ないですが、行動の随所にソニックへの激しい劣等感なんかも見て取れますね。ロボットでありながら、シリーズ中で最も人間臭い。これもメタルソニックの大きな魅力だぜ。メタルソニックとソニックは、シリーズ中で何度も激突しています。最初の勝負は、さっきも紹介したソニック CD でのレースバトル。メタルソニックはソニックと互角の戦いを繰り広げますが、あと一歩のところでソニックに敗北してしまいます。その後メタルソニックは、自らの機体を強化して再びソニックに勝負を挑みますが、またしてもあと一歩及ばず敗北。ソニックに勝ちたい。その思いが強くなりすぎたメタルソニックは、次第に暴走していきます。主人のエッグマンの命令も聞かなくなり、ついには自らの意思で行動を開始するぜ。メタルソニックは自分で自分を改造し、ネオメタルソニックへと進化を遂げます。また主人であるエッグマンを幽閉し彼になりすますなど、いよいよ歯止めが効かなくなっていきました。そんなネオメタルソニックとの戦いは、2003年発売のソニックヒーローズで描かれるぜ。今作のラストストーリーでメタルソニックは、自らを万物の王と名乗り、今度こそソニックを倒そうとします。しかし、ソニックをはじめとした12人のヒーローによって倒され、彼の野望はまたしても打ち砕かれたのです。これまで紹介したシャドウやシルバーとは違って、このメタルソニックはかなり悪役よりのライバルだよな。ゲームのラスボスまで務めてるし。ちなみにこの後メタルソニックは、エッグマンによって修理と改良を施され、元の性能に戻りました。とはいえ現在も自我を持っていて、いつかソニックを超えてやるという強い意志も、未だに持ち続けているはずです。ソニックを誰よりもライバル視しているメタルソニック。やっぱり彼も、ソニックのライバルにふさわしいキャラクターだぜ。4人目は、ドクターエッグマンです。北瀬秀夫や、じゃなくて自称悪の天才科学者。3度の飯よりメカが好きで、先ほど紹介したメタルソニックの生みの親でもあります。IQ300 で本当に頭脳明晰なんだけど、世界を自らの理想郷であるエッグマンランドに変えようとしてるってのが、なんかお茶目な感じもするよな。毎度その企みをソニックに阻まれ怒り狂っていますが、心の奥では、どこかソニックを憎からず思っている節がありますね。あくまで世界征服が目的だから、世界を滅ぼすみたいな行き過ぎたことをしないっていうのも憎めないポイントだぜ。ちなみにですが、実はこのエッグマンという名前、彼の本名でないことはご存知でしたか？実は彼の本名は、イーボロボトニックといい、エッグマンというのはあだ名なんですね。ソニックがエッグマンをからかうために考えたあだ名なんだけど、馬鹿にされる前に自分から名乗り出したらしいな。自分から名乗ってしまえば、いくら他人から呼ばれても馬鹿にされたことにはなりませんからね。この辺の起点は、さすが IQ300 といったところでしょうか。使いどころ間違えてる気しかしないけどな。ちなみにエッグマンは作品によってかなり雰囲気が変わるキャラクターで、例えばソニックアドベンチャー2やシンソニ、ソニックフォースといった作品では、割とガチな悪役として描かれています。一方でソニックワールドアドベンチャーやソニックカラーズでは、どこか憎めない愛嬌のあるおっさんのようになっていますね。特に、カラーズで聞ける遊園地の場内アナウンスがかなり面白いから、聞いたことがない人はぜひプレイしてみてほしいぜ。ソニックとエッグマンは長きにわたり戦いを繰り広げていますが、やはり最も印象的な戦いといえば、ソニックシリーズの記念すべき一作目、ソニック・ザ・ヘッジホッグの最初のボス戦です。突然登場して、巨大な鉄球を振り回して攻撃してくるんだよな。初登場から殺意高すぎ。ちなみに本作の説明書に記載されているあらすじでは、ソニックとエッグマンが以前から知り合いだったという記述があります。ライバル歴だけで考えると、二人はかなり長い付き合いみたいですね。だとしても鉄球攻撃はガチすぎる。基本的にエッグマンの倒し方は、エッグマンへのダイレクトアタックです。エッグマンの鉄球攻撃をかいくぐり、隙をついてダメージを与えましょう。ロボットをも破壊する攻撃を受けてこの程度で済むなんて、どんな体してんだ。お腹の脂肪が守ってくれてるのでしょう。ちなみに、近年の作品ではソニックと手を組んで戦う、なんていう展開もありますね。悪役との共闘はいつ見てもグッとくるな。ゲームによってはソニックたちを体を張って助けようとする場面もあるから、やっぱり純粋な敵味方じゃない、彼らの絶妙な関係が見えてくる気がするぜ。5人目は、ナックルズ在機ブナ。みんな大好きナッコー。ナックルズの初登場は、メガドライブから発売された、ソニック・ザ・ヘッジホッグ3です。エンジェルアイランドという浮遊島に住んでおり、エッグマンに騙されてソニックと対立することとなりました。
今はすっかりソニックの仲間って感じだけど、最初は敵だったんだよな。ナックルズは融通が利かないほど生真面目な性格であるため、騙されやすいところがあります。その証拠に、後のソニックアドベンチャーという作品でも、再びエッグマンに騙されますね。2回も同じ相手に騙されるアホさ、でもそこが押せる。普段はとてもかっこいいので、ちょっとだけアホ、というところがポイントですね。このようにコミカルな面が押し出されがちなナックルズですが、実はかなり悲しい設定も。このあたりはこちらの動画で詳しく説明してるから、ナックルズガチ勢の視聴者は必ずチェックしてくれよな。ソニックとナックルズは、1994年発売のソニック&ナックルズで初対戦を迎えます。ヒブンパレスと呼ばれる祭壇で激突するぜ。この時はソニックが勝利しますが、その直後にエッグマンがナックルズを裏切り、マスターエメラルドを奪い去ってしまうんですね。ここでようやくナックルズはエッグマンに騙されていたことに気づき、ソニックたちと協力するようになります。もうすぐまた騙されるんだけどな。それ以降はしばらくソニックと戦う機会はありませんでしたが、2022年に公開された映画、ソニック・ザ・ムービー・ソニック VS ナックルズでは、再びソニックとナックルズの激闘が描かれましたね。この映画はゲームのソニック・ザ・ヘッジホッグ3と少し流れが似てるけど、映画らしく壮大かつ、ソニックらしさ全開の映画になってるぜ。本作では、キノコの惑星に転送されたロボトニックとナックルズが出会い、利害の一致で共闘することに。二人は自宅で留守番中のソニックの元に現れ、そこでソニックとナックルズのバトルが勃発します。ここでの二人の戦いは、なんとソニックの敗北。厳密には、パトカーで突っ込んできたテイルスがソニックを救出して幕を閉じます。ソニックのスピンを片手で受け止めるナックルズがめちゃくちゃかっこいいんだよな。あのシーンだけでナックルズの強さが分かってテンションが上がったぜ。実は純粋な戦闘力だけで見ると、ソニックよりナックルズの方が強い説が濃厚なんですよね。また制作者たちはもともとソニックのライバルとしてこのナックルズを登場させていたので、今では仲間の一人という印象が強いですが、彼も立派なソニックのライバルだと思います。最後に紹介するのは、ジェット・ザ・ホークです。ピンと来ているあなた、さてはソニッククロートだな。彼はソニックライダーズに初登場した、バビロン盗賊団のリーダーです。タカをモチーフにしたキャラクターであり、伝説の風使いという異名を持っています。自分を筋金入りの悪だと思っていて、プライドも高いんだよな。非常に負けず嫌いで、かっこ悪い姿を他人に見せたくないと考えています。一方でその裏では、リーダーとしてチームを引っ張っていかねばという強い意識もあるようですね。なんやかんや部下からも慕われてるから、いいリーダーなんだろうな。また何かとソニックに突っかかることが多いですが、ソニックライダーズシューティングスターストーリーでは、ソニックを地上最速だと認めている節もあったりします。本人には口が裂けても言わないでしょうけどね。ちなみに特技は、くしゃみと馬小線を使った攻撃です。くしゃみが特技って何？ジェットとソニックの戦いは、主にエクストリームギアという架空の乗り物を用いて行われる、レースバトルです。最初にソニックたちがバビロン盗賊団に出会った時は、ジェットの操るエクストリームギアに敗北してしまうんだよな。その後、エッグマンがエクストリームギアの世界大会、ワールドグランプリの開催を宣言。そして出場チームの中には、なんとバビロンの名前が。面白くなってきた。かくしてソニックは、ジェットに勝利し、エクストリームギアでも最速であることを証明するために、ワールドグランプリへの出場を決めます。世界最速を決める大会に、ソニックが出ないわけにいかないからな。このジェットはこれまでのキャラとは違い、どちらが速いかという点のみにおいてソニックと対立するキャラクターなので、ある意味最もライバルと呼ぶにふさわしいキャラクターかもしれないですね。非常にいいキャラしてるので、個人的にはもっと出てきてほしいと思うキャラクターです。以上、ソニックのライバルたちでした。どのライバルたちも甲乙つけがたいくらいいいキャラクターだったな。ライバルになった経緯や現在の関係性もそれぞれで、どのキャラクターもストーリーに深みを持たせてくれていますね。みんなが好きなライバルキャラも、ぜひコメント欄で教えてくれると嬉しいぜ。また動画が気に入っていただけましたら、ぜひいいねとチャンネル登録もお願いします。それでは、次の動画でお会いしましょう。